お待たせしました。それでは2部を始めたいと思います。2部のトップを飾りますのは東さん、チームアズルのリーダーでございます。東さん、もうね10杯ぐらい飲んでます。8の水拳ギタリスト、この人を超える人は今まで見たことがないぐらい情報もあります。そっちの方のエントリーではもうトップなんですね。トップです。もう今のところグランプリに飲み率では一番近い。裏レースでは負けてます。ではちょっとアズさんに行ってみたいと思います。始めたいと思います。ちょっとねセッティングいたします。はい、どうも。ありがとうございます。すいません、お世話になってます。どうもこんばんは。はい、だいぶ飲んでますけど、もう今日は弾き語りの方がたくさんいてはって、ちょっともう申し訳ない感じでやらせてもらいますけども、はい、はい、よいしょ、小葉くんありがとう、どうも。もうすいません、皆さんみたいにかっこよくできないんで、ボサノバしかできないんで、ボサノバ順々にもうパッパッとやっていきます。はい、もうまさに今は日本は秋から、はい、冬に最後の季節ですけども、ブラジルではねこれから秋から夏に向かっていくということで、日本語では秋の終わりにという曲になって、題名がついてますけども、3月の雨ということで曲をやらせてもらいます。Fim do caminho, é o resto de toco, é um pouco sozinho, é um campo de vida, e a vida é sol, e a noite é morte, é o lacevando, é pelo bar do campo, é o nó da madeira, cainga, cainde, é matita pereira, é madeira de vento, tomo da ribanceiro, mistério profundo, é o quero ou não quero, é o vento ventado, é o fim da ladeira.Fica é bom, festa da comeira. E a chuva chovendo, em conversa e ter. Lá das angas e maus, é o fim da câncer. É teu, é o chão, é a machetradeira. Passarinho na mão, é durante a tiradeira. É mave no céu, é mave no chão. É um gato na ponte, é um pedaço de pão. É o fundo do poço, é o fim do caminho.No rodo de escoto, é um pouco sozinho. É um trevo, é um prego, é uma conta, é um conto. É um pingo pingando, é um conta, é um conto. É um peixe, é um gesto, é uma prata brilhando. É a miséria, é do todo o esquema. E a lei, e a de, e a vinda picada. E a garrafa de cana, mortina estrutada. E a prévia de da casa, e corpo na cama, e o café missado.Eia lá, é um passo, é uma ponte, é um saber marrando, é um resto de mar, toda a luz da manhã. Cobra é o pau, é o João José, é o espino não, continuo pé. Sou as agas e maço, fechado o verão, é a promessa de vida no teu coração. É pau, é pedra, é o fim do caminho, é um resto de toco, é um pouco sozinho. É um passo, é uma ponte, é um saber marrão, é um belo horizonte, é uma febre interessante.As agas e mar, o fechado verão, e a promessa de vida no teu coração. Babarati, abarabawi, caravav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 i, abarabarabara.Thank you.
心温かい拍手ありがとうございます。本当にね、もうインターブレハツさんにはもうすごくお世話になっておりまして、もうお世話になってるライブハウスの皆さん方には本当にね、今日演奏を皆さんされました皆さん素晴らしいですね、もうあのね、あのジャミロクワイさんで思い出すことはということはやっぱあの帽子ですよね。おお、持ってる、ね、持ってますか。昔あの10年かもう15年ぐらいになりますかね、皆さん知ってありますかね、弁天町にね、あの若いマスターがあのジャミロクワイ の帽子をかぶっておられたマスターがおられたんですけどね、弁天町の、英語で言うとすぐバレるんですけども、あのこれ当局にバレてもうすごく厄介なことになるんですけどね、やばい店ですか。はい、柔らかい柔らかい機械っていうね、そうですね。西九条じゃないですか。西九条ですね。あそこでね、もう藤浦さんが言ってた。あ、そうですね。あのやってた時に、もうあのこれは合法的な麻薬ですとかいう書いてあって、便所、便所じゃなくてトイレに行ったらね、これはもう合法的に買えますみたいなのいっぱい書いてあって、S.M. ですね。はい。でそこで演奏させてもらったんだけど、みんな来てる人がみんな外国人なんですね。そうだませんよ。みんなさん外国人で演奏させてもらったらみんな上向いてるんですよね。タバコふかしながらなんか、なんかいい感じの店で拍手もなければ、何もないという。ただ皆さん来てはる方が、なりってたわけですよね。はい。それではもう一曲、もうラリリついでに、ラリルレリーやっぱりね、ラリすいません、すいません、ラリルか、ラリらないと音楽なんてできませんね、はい、ということでブラジルやります。ブラジル、オーラジー、ブラジル、メムラティンソネ、ボカンタキノベスバーサBrasil, samba, que da bambolê, que fazenga, o Brasil do meu amor, te age nosso Senhor. Abre a cortina do passado, tira a mãe preta do cerrado, bota o recongo no congá.Canta de novo trovador, a merengo leva o sabor, a toda canção do seu amor. Quero ver essa dona caminhando, pelo salão se arrastar. O seu vestido rendar, esse coquilo que dá cocoMinha rede nas noites claras de luar, ou esses pontos tumulantes onde mato minha sede, onde quem quer brincar, oh, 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 esse Brasil de trigueiro, o meu Brasil brasileiroDe samba e pandeiro. Canta de novo trovador, a melancolia da lua, toda a canção do seu amor. Quero ouvir essa
さと中身やろフェルサロサハスタンゴテハジサンバイパンデイゴエセコキルキダココオイオンジャモハミナヘジNas noites claras de luar Ou essas fontes tumulantes Onde matam minha sede Onde quem quer brincar Oh, oh, oh Esse é Brasil de trigueiro O meu Brasil brasileiro Terra de samba e pandeiroソロを やり慣れてないんで、もう最近バンドばっかりなので、ちょっとここで一曲、もう欲求不満を解散したいと思います。オッサーニャをやります。イエーイ。待ってました。Coitado do homem que vai atrás de mandinga de amor Vai, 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 vai Não vou, vai, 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 vai Não vou, vai, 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 vai Não vou, vai, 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 vai Não porque só não me ir Em conversa de esquecer A tristeza de um amor que passou Não Só você for pra ver Uma estrela apareci Na manhã de novo amor Amigo, hoje não salava Já vou me madolete Se canto de usa não vá Que muito vai se arrepender Pergunte pro seu orixá Amor, sorriso, cê doer Pergunte pro seu orixá Amor, sorriso, cê doerカウンターカフェ
vai, vai. Não invoque, só não ninguém diz. É conversa de esquecer a tristeza de um amor que passou. Não é só você for pra ver uma estrela aparecer na manhã de novo amor. Amigo, hoje meu salava chegou minha dolite. Se é canto de usa, não vá, que muito vai se arrepender. Pergunte pro seu orixá, amor sou é bom ser doer. Pergunte pro seu orixá, amor sou é bom ser doer. あと1曲だけほなさせてもらいます。バババババ。申し訳ないです。緊張。もう最後はやっぱり僕に合った曲で爽やかな感じで終わりたいと思います。もう高青年な感じで終わりたいと思いますね。いやいや。はい。もうバラに降る雨って曲を歌います。Olha, está chovendo na roseira. Que chuva boa pra inteira. A frescura das gotas úmidas que de Luísa, que de Palinho, que de João, que de ninguém. Petra das rosas carregadas pelo vento. Amor tão puro que carregou meu pensamento. Olha, tico tico mulher ao lado, e passeando no molhado, adivinhou a primavera. Olha, que chuva boa pra zenteira. Que chuva boa, morteira. Chuva boa, criadeira. Que molha a terra, que enche o rio, que limpa a sé, que traz as
くよう聴いてください。イエーイ。戻るたびに癒し沈んでいく、戻るたびに癒し沈んでいく、絞った光の夕日の中、水平線から燃えてゆく、止まることが全体に見える、あの小さな時が
まあ別にそういうのを考えて、考えなくてもええか、聞いていただけたらと思います。いきまーす。君の汚れ知らずの美しさ、プレゾンスウッドジナダサイ、今未完のドラマ進行中。あれ知らずの美しさで私は灰になっちゃった。でもソウルキッチンは埃りまみれ、一人ぼっちはちょっと寂しいよ。なんで私はあの青いバスに乗り遅れちゃったんだろうな。でもブレゴンスーブトゥジナダーサ、今期間のドラマ進行中。私は夏の雨を待ち焦がれる子供たちみたい、トカゲの王様扉の向こうに連れて行ってよ。きっと音楽が終わったらそれでさよならなんて悲しすぎるじゃないの、あとに火をつけてよ。汚れ知らずの美しさですっかり灰になっちゃった。でもクリスタルシップ店員割れ、ホントピップルはストレンジだよ。なんで私はあの青いバスに置いてかれちゃったんだろうな。でもレコンスルージュジナダーさ、今迷子の少女暴走中。私は夏の雨を待ち焦がれる子供たちみたい、トカゲの王様扉の向こうで何を見たの。きっと音楽だけが友達なんて不安になるよ。ドキドキごめんね、私パメラにはなれないよ。ユニオンなんてクソみたいなもんだったし、あたし忘れることだって学ばなくちゃいけないの、そんなの嫌だよ。 Touch me baby。 あたしまだ夏のあがめを待ち焦がれる子供たちみたい、トカゲの王様扉の向こうに連れて行ってよ。きっと音楽が終わったらそれでさよならなんて悲しすぎるじゃないの、あとに火をつけてよ。知らずの美しさ、ブレイクオンスルーブルジナダーサイ、今時間のドラマ進行中。うん、映画終わった時にエンドロールって流れるよね。時には上から下に、あと時には右から左に、ね、最近見た映画って言うたら、俺自身、まあ、名作中の名作なんやけど風を共にさ、見るの多分みんな見たことあると思うけど、あれの主演の人、あのレッドバトラー役のクラーク・ゲイブルさん、かっこいいよね。かっこいいよね、ダンディー で。そのクラーク・ゲイブルさん、
エンズ・レッド・バトラーさんが言うセリフがあるんやけど、最後の方に壊れたものは壊れたものだ俺はそれを作り直すよりその壊れた様を眺めていたい、壊れていく様を眺めていたい。俺はそれは同意見だね。うん、多分みんなも同意見やと思うけど、だからああ終わりがあるから美しい人も花もそういう曲やね。
やったところで、あと2曲やろうと思うんやけど、次の曲はマイナー調の曲なんやけど、最後の瞳でっていう曲、そやな、説明するのは難しいけど、大事な人が死んだ時に海に向かって叫ぶ曲。一つ涙が流れた、もう一度だけ止めた、子供のようにそこから動けない、お電話の頃のなりさが遠ざかるだけの幻をずっと見ていた、何もかも全て流れればいい、流れればいい、俺の振り絞った一筋の涙で、その中に捨てて儚くなれ、今に儚くなれ、揺れる最後の瞳で、何もかもかすべて、朝が誰かを隠した鳥たちだけが見守る、光の中で、光のその中に月の約束まで、まだ時間がみたいだ、何もかも全て慣れればいい、神の異邦人をモチーフにした曲。じゃあ、サコインとしてでした。ありがとう。ところところフィードバックとしてる、ヒットセグノルノイズ、コミュニケーション、それがコミュニケーション、ほら今日も太陽が眩しい、私まで海辺の異邦人、ロンバケーション、でもサンドバケーション、これは考えられる最悪の時点、どっちもこいつも一発人生よ、でもそれでも愛を信じてる、今ピカカのドラマ進行中、心と心ビートバック閉じてる、いつしか乗るノイズコミュニケーション、からのテンプテーション、ほら今日もピップルはストレンジ、私まるでの親の自転車、ビューティレーション、クラトルビューティレーション、もはや考えられる最悪の事態、どっちもこいつもピッチパスするせいよ、でもそれでも愛を信じてる、今未完のドラマ進行中、なんで涙が溢れる、
レスのいつか君に打ち明けたかった明るい愛が青の愛が色鮮やかに燃え上がる午前5時なんでこんなにも思い出す春の風を夏の雨を昨日夜の冬の朝を君のことをとにかく今時間のドラマ進行中なんで今見たのドラマ進行中あーありがとう歌声届けてくれたあとは楽しみたいと思います。はい、こんなちょっとワイルドな坂本ですけど趣味は宝塚感激とかあのすごいいろんな面がありますね。まだまだ坂本そこ知れぬ坂本でした。いよいよ皆さん夜も更けてまいりまして、そろそろね時間帯出ました。昨日の9回表に差し掛かるかというような瞬間になってきましたが、まあ、くじ引きの、まあ、なせる技といいますかね、ここの来て出す2に八の顔とも言える2人が揃ってきたということで、紅白歌合戦で言えば和田アキ子と北島三郎が出てくるような最後の紙吹雪ぶわー飛ぶようなそういう時間帯が迫ってまいります。どちらサブちゃんですか。サブおじサブちゃんのサブ和田アキ子ということですね。ね、藤浦君はただいま実は8で CD レコーディング中です。すごいな、すごいな、よろしくお願いします。すごいぜ。いつ発売になるかというのが俺がまたよくわからないというか、先日初めての録音を、土曜日にねしたんですけど、マスターが一応プロデューサーということで、すごい、素晴らしいんですけども、まあいろんなトラブルが続出してます。今もなんかいきなりあのそれであるいきなりあ、刺します、刺します、刺します、それ今日はなんか違う武器を持ってきてるようですね。武器すげー。はい、これな電気系統がちょっと怪しいんですなんかそう、この間もね弦は切れるわ、チューナーの電気は電池は切れるわ、いろんなトラブルがあったんですけど、来ない来ない、あ、来ない、来てません、来てません。それボリュームついてるやつ、いや、これもジャックマイクだけ、あ、これでじゃあマイクでもう一度弾いてください。ならマイク弾いてみて、弾いてみて、なってます？でもよく聞こえるけどな。アンプにさせたほうがいい。アンプにさせないとダメかもしれない。なってないですか？これ。聞こえてるな。でも、聞こえてる。はい。吹きます。吹きます。あ、演じないタイプ。はい。またね、トラブル発生ということでね。想定内、想定内。想定内、想定内、そうですね。想定内ですね。いろんなことが起こる。88グランプリですけれども、ソラングランプリですけれども、わかる？めっちゃすごい円形やけど、これでね、シールドがあれば
遠近、遠見やけど、ありがとう。またパソコンに送る。下のローランドのギターボード。あ、ローランド。今尾藤さんがね、買って知ったり。はい、ちょっと待ってください。まださせてません。あ、フラット。フラットというか、12時ジャストで。あ、12時。刺しましたか、刺しました、刺しました。これはよく聞こえてたからよかった皆さんのご協力ありがとうございました。では、藤浦康雄です。大阪お笑い東中市からやってきました藤浦です。よろしくお願いします、今日知ったんですけどね、僕東中市から来たんですけどね、山田洋次監督はなんと東中生まれらしいですね。びっくりしましたね。まあ、手塚治虫さんはね、東中出身で有名ですけどね、山田洋次さんは初めてね、びっくりしました今日。ですか。今日は、ピン芸人グランプリ、頑張っていきたいと思います。ピン芸人グランプリちゃうか。いや、でもそういう方やと思うな。3曲ほどやらせてもらいたいと思います。よろしくお願いします。まず1曲目はじゃあウクレレで、ウクレレパンク、ボーカルでお願いします。ワン、ツー、スリー、フォー。ありがとうございます。雨上がりの
LINE つなぎました、うん、あ、入れました。
性トイレの神様と戦ったというグランプリを競う、ライブやりますので、ぜひよろしくお願いします。では最後の曲ですね。まあね、だんだん寒くなってきてね、冬も近づいてきたんで、じゃあ、体の温まる歌、ね、美味しい、豚骨ラーメンの歌を、ね、もう散々この間インタープレイ始め、土曜日にね、30回ぐらい歌いましたからね、もう練習はバッチリです。
もう食べ物飲んだら他の恋を始めてますね。はい、では長田君は一応片付けていただいてますが、こちらの方に次は瀬川さんが控えておりますね。本当にお務めらしい瀬川さん、準備万端と整っている感じでしょうか。ライン入れて抜きます。ライン抜きます。行きます。刺します。自分のリズム早めに。はい、じゃあ藤浦君こちらでどうでしょうか。いや、満足できる。ありがとうございます。ただならぬ緊張で、ちょっと独特な緊張だったら、ハエもね、かつてさっきも瀬川さんも言ってましたけど、トイレの神様の上村かなさんとグランプリを競ったということで、こことする時にはハエなんでしょうか。こことする時、まあね、なかなかね、やる機会があって、8でやってええかのかっていうことがあったんで、散々やってると思うんですけど。散々、いやいや、どうもです。まだあのレコーディングも頑張ってください。はい、頑張ります。よろしくお願いします。優勝の自信は藤浦君。バウバーさん、はい、の後にかも、藤浦君でした。では、いよいよこっちはグランプリ終わらせてございます。何でしょうか。何か分かりませんけれども、行ってみたいと思います。ビクター瀬川。ありがとうございます。いや、もう本当にね、もう今日のこの場は来てみないとわからないと思ってましたんで、いざ本当にあの選曲すごく迷いました。もう今日の4時か5時ぐらいにやっと決まったんですよ。本当にもう、まあ練習不足はありますけど、でも逆に言えば今一番やりたい曲をやりたいと思いますんで、きっと選曲に迷った時はすごくね、今日の10人、僕以外の10人の人もおっしゃってましたけどね、おとまるさんとかもおっしゃってましたけど、ルーツミュージックっていうか原点に変えるって、もうそこしかないやろうと思いましたんで、僕が、13年14年前に8で初めて歌った曲をやってみたいと思います。オリジナル曲で Goodbye You という曲です。街へ
当に真面目やったですね、当時は。はい。まあこれが26歳ぐらいの時ですか。迷った時はルーツミュージック、おとまるさんの教えになぞって、これは26歳ぐらいしたけど、さらに20歳ぐらい、20歳ぐらいの時に作った曲をもう一回やってみたいと思いますね。はい。めげずに恋をっていう曲ですね。聞いてました、ではちょっとやれる限りビートルズメドレーやれる限りですけども、ビートルズ限り、限りじゃないビートルズメドレー聞いてください。 It's been a hard day's night。 皆さんご一緒に。 And I'm not walking like a dog。 It's been a hard day's night。 ありがとう。
ございます。じゃあ、メドレーで言ってますけど、言ってますけど、まあまあ、最後に、次に、まあ、Please Please Me っていう曲があります。あれは、サビのところがカモン、カモンって掛け合ってますから、ね、ゆずるっちさんほど見事にお客さんを歌わせることができるかわかりませんけども、カモンのところはカモンって言っていただけますか。よろしくお願いします。ありがとうございます。Please Please Me!改めてポール・マッカートニーが好きになりました。じゃあみんなによろしくお願いします。Hey, hey, hey.
豊かで、びっくりしました。もうこれ2回3回やったらどうなるのかなと思うんだけどもね、ちょっとこれはもう本当にね、でも今回はね、僅差僅差で点数つけるの大変でございまして、もう悩み悩んで全員ね、あげたいとこなんですけども、決めなあかんね。本当にね、1点ぐらいです、12、3位が。もうね、それではですね、ドラムロール、ドラムロール。第3位から発表します。素晴らしい、美しい音色、素晴らしいワールドでした、松本明君。なんと同日でございます。88点でございます。素晴らしいワールド、 なかなかピアノより素晴らしかった、サーコーン。素晴らしかったです。素晴らしかった。次回ぜひ頑張ってもらいたいと思います。さて、銅メダルの発表は終わりましたんで、金メダルの発表です。いや第2位1点だけのリードでございます。89点でございます。第2位、もちろんこの人しかいません。はい、宇治浦。やはり来るところに来ました。素晴らしいワールド、美味しい世界、もうこの人はもうやってしまいますね。やっぱりね、素晴らしかった。やっぱり来るものがありましたね。さすが1点差で勝ちでございます。89点でございます。さて、残るは金メダルでございます。素晴らしいワールド、最高でございましたね。それでは第1位、金メダルの発表です。総合得点90点でございました。素晴らしい選曲、それから素晴らしいワールド、ステージングもお若いです、ゆずるち。第1回
の差っていうのは藤浦との本当にね、やっぱ選曲もあれなんですけどもね、水口やっぱりトンデスタンブルですか、はい、僕が気に入ったとこはパラダイスなミュニゾンがもうセガも反応しましたけども同じですね、セガもあれはさすが素晴らしい世界でした、もうそこしかなかった、この1点差は藤浦との1点差の勝利はそのユニゾンだけです、そうパラダイスでいただきました、あれは美味しいところを持ってきました、本当のパラダイスになってきました、誰が飛んでるのかわからんですけども、本当にゆずりっちが飛んでイスタンゆずりっちでございました、素晴らしいパラダイス第1位第1回目ソロングアプリゆずりっち90点でございます、100点満点でまだまだ上がございます、また第2回ね、アクちゃん、はい、頑張ってノミネートしていただいて、ぜひ、そして今日はね、皆さんね、参加していただいた第1回の方々なんで、参加賞をさせていただきます、参加賞はね、ゾウさんグッズです、私の大好きなゾウさん、最終的にはゾウさん、これをね、皆さんにね、私からプレゼントしますからね、それでは一番最初は金メダルのゆずるちです、ゆずるちないんです、ゆずるちないんです、ゆずるち以外の人の参加賞、そういうことになりますね、ゆずるちはお預けということで、それでは、ね、88点の、銅のサゴン、ありがとう、小室さん、スゲランド同点でございました、松本明、はい、銀メダル藤浦、あとはですね、順番にいったと思います、はい、じゃあセガお疲れ様、おとまる、はい、ダバワー、はい、アズル、メヌミ、藤浦はね、なんもだ、誰やと、はい、姫さん、姫さん、姫、姫、帰って、姫、はい、姫、姫、ほれ、みんな踊る、踊るだけや、姫持っていきましょう、後で、はい、で皆さん、この中にね、第1回というカードが入っておりますので、これね、第2回、第3回、第4回、第5回と続く予定でございますので、このカードを5枚集めた方には、私からネパール定食をプレゼントいたします、そうです、ナマステ、ナマステ理想はありませんので、皆さん引き続き2回、3回、4回、5回、6回、7回と続く限り皆さん参加していただけることを心から望んでおります、それからファイナルスタイルとグランドチャンピオン4大会も予定しておりますので、皆さん本当にね、参加していただけたらと思います、今日は皆さんのギャラリーの方も含めお疲れ様でした、ありがとうございました、お疲れ様でございました、素晴らしい世界、ありがとう。